僕たちはまだまだ勉学に勤しむ学生ですからね。まずはお友達から始めて互いに愛情を育んでいくのが大切です。だから愛情とか育む気はないと。でもって2人の愛情が育まれたら両家のご両親にご挨拶してめでたく結婚。子供はやっぱり一姫二太郎の2人は欲しいです。マイホームは30年ローンで堅実に。それから白い小さなお家には広いお庭と花壇があって、あと子犬も飼って、リビングの暖炉の前で愛する旦那様と2人でじゃれて遊ぶの。見事な人生設計ですね。ですがどんな人生設計も既成事実を作ってしまえばいとも容易に手に入ります。その通りですともお嬢様。あの時ヘタレ旦那様とお嬢様が強引にキスでもしていればお嬢様も愛を手に入れたものを。キスね。男は男らしく最初にガツンといかなくちゃな。付き合うにしても友達になるにしても弱みを握られたら後々辛いぞ。給食に出たプリンをかすめ取られ、学校帰りには家までカバンを運ばされ、宿題は必ず2人分やらされる。お前にだけはあの屈辱とシンクの日々を味わってほしくない。でも結局相手がいなくて始まらないんだよね、恋って。やはり相手の気持ちが肝心です。マジカルディーバにそんなセリフあったかな。やっぱ最初はガチゲームだからまずは友達からだってさ。友達。いい加減にしろ。何がガツンだ。ムードだ。家族計画だ。もう僕のことは放っておいてくれ。大地。ひどいです、皆さん。大地さんに恋愛講座をなさるのならどうして手伝わせていただけないんですか。私たちも一肌脱ぎましたとに。そういうことなら見せていただきますのに。愛のテクならこの僕にお任せあれ。しゃあめくるめくるめく感動の世界へいざなおうではないか。レディバト。ラブレターか。僕が女だって知ってたらこんなものよこさなかっただろうに。相手に失礼だろう。あいつがあんなこと言うから面倒なやつだ。ここにいたのか。日野。さっきは悪かったな。やっぱ怒らせちまったか。別にそんな。本当すまん。くだらないアドバイスしかできなくって。轟も三家も精一杯張り切ってるんだけどさ。別に気にしてないから。で俺なりに色々考えて最終的にこう思うんだけど。やっぱり自分の正直な気持ちを相手にぶつけるのが一番なんじゃねえかな。まあシンプルなアドバイスしか出てこねえけど、どんな返事をするにしてもそれが一番相手のためになるんじゃないかと。自分の気持ちをぶつける。ほんと迷惑なやつだ。悪かったな。考えておく。ありがとう。なんだよ水臭いな。友達じゃねえかよ。お前な。気にすんなって。
ことか？退屈。自分の気持ちか。やっぱ美人やな。へへ、どうなっとるんや？気づかれちゃうよ。嬉しいです。来ていただけるとは思っていませんでしたから。ごめんなさい。ラブレターありがとう。でも僕は君の気持ちに応えられないんだ。その詳しい理由は言えないけど、君とは付き合えない。これが僕の正直な気持ちだ。本当にごめん。もったいな。大地。でも友達としてなら。泣き出しちゃった。あっちゃー、こら難儀やな。嘘じゃないか。自分の気持ちをぶつけるのが一番なんて。どうすれば。何ですか？え？言えない理由って何ですか？それは。もしかして誰かいるんですか？好きな人。好きな人？そんなのいるわけ。僕が日野？そんなバカな。いや、まさか僕がそんな僕を。本当にお好きなんですね。だって大地さんのそんな顔初めて見ましたもの。どうかお幸せに。陰ながらお二人の行く末を見守っております。そうなのか、この気持ちは。でもまさか。大地。